立ち上がりいきなりいないってやつ、俺。立ち上がりいきなりいない。はい、皆さんこんばんは、中地です。はい、今日の、はい、ゲストです。辰巳君です。皆さん、どうも。僕と同い年の辰巳です。すごい、YouTuber だもん、俺も。YouTuber、ノリも YouTuber やってるでしょ。まあ、うん、あれね、あれで、スクールでね。スクールでね、はい、はい、とりあえず、お疲れっす。あ、ちょっと待って。はい。今3人、今3人見てる、3人。え ?3 人見てる。です。です。3人見てるとかそういうの分かんの？あ、5人見てるって、なんか、出ない？ん？見れる？縦にした方がいいのかな？いや、縦にした。あ、ほんとだ。こんばんは、中地、声反響してる、反響してるのってどうやって直せばいいんだろう？反響してる？盛大に盛り上がってるってことじゃないの？うるさいってことかな？中地、声反響してるよ。いきなりもう問題山積みなんだけど、どうしたらいいんだろう。声、はい、あマイクかな、マイク下げればいいのか。あスタート悪いな。いけたかな。あ、ちょっと待って、ちょっと待ってね。山形さんがイヤホンすると良いかもしれない。イヤホンしてる。ん？見た。マイク下げたよ。音声入力キャプチャー下げればいいの？はい。聞こえる？ノリは聞こえる？聞こえてるよ。これ周りはどうなんだろう。アツシどう？反響なくなりましたって。いい感じ。いい感じ。あ、了解。ありがとうございます。はい。すいませんでした。設定が。入りから。山形さんがイヤホンすると良いかも。ノリ、イヤホンしてるよね。してる、してる。うん。反響しなくなりました。いい感じになりました。アツシ、ありがとう。アツシ、中地だ。よし。よし。ということで、はい、今日はノリがユニフォームで来ると思ったから、中地はユニフォームで来ました。どう？だいぶピチってんね。めっちゃちっちゃいわ。かわいそう、ユニフォームが。ね、はち切れそうだよ。ユニフォームがかわいそうだよ。やばくない？絶対これで来ると思ったんだけど、ノリ。もう、ユニフォーム、実家だもん、全部。その200試合のやつも、うん。実家だもんな。ノリさん、早速、栃木からもう応援してますっていうコメント来てるよ。あら、たほんとだ。ありがとうございます。もうね。栃木離れてもう何年だ、うん、栃木離れて4年か。栃木は3年か。俺さっきノリについて結構調べたんだよな。ちゃんと調べることある？あるよ。俺ノリが4点決めてんの知らなかったわ。それ天皇杯も入ってるしょ。え、入ってないよ。各チームで1点入れてたよ。あれ、名目上なくなっちゃった。せっかく。あ、そうだ。やべやべ、なんか変なになってる。あ、はい、やべ、目標視聴者数、うん、残り半分で残り今15人。あ、見えてる、うん、これ頑張ろう。質問があったらノリも拾ってね。俺もできるだけ拾って、うん、なんかせっかくこういうチャンネルを始めたんで、まあこの間の鍋も結構反響が良くて、なんか鍋に会えて久々に声が聞けて嬉しかったっていう
ファンやサポーターの方々が多かったので、まあ、今日はせっかくノリがこんなにいつも試合中怒ってるからこんな優しい顔見れることない。怒ってない。対談の時いつも下調べするの偉い。ほらしてるんだけど今日なくしちゃった、その紙。ノリが何年から何年までここにいたとかさ、まあいっか、大体分かるでしょ。アルビレックス新潟でしょ。でそこ、うん、そこでも1点入れてたよ。そうだよ。でアルビレックス新潟 S でも1点入れてて、そうだよ。でアビスパでも1点入れててそうだよ。で栃木でも1点入れてて、富山入れてない。富山入れてなかった。うん、こんばんは。お酒飲んでますよ。海苔も飲んでます。飲んでますよ。飲んでます。中地が、うん、なんか普段だったら噛んでいくのになんか、うん、行儀正しくグラスに入れてるもん、うん、ちょっと氷で薄めないと。だから俺も入れちゃったコップにっていうか、ここでちょっと謝っときたいことがあります。今日は誰に？まあ一番謝りたいのはカターレ富山の方々だね。インスタとツイッターでさ、乗っけたじゃん。ノリ乗っけるねって言ったじゃん。今日の告知、YouTube ライブやりますって。うん、で、うん、ハッシュタグでさ、名前、ノリの名前とか、チーム入れてたの。うん、で、カターレ富山だけ、うん、カタール富山になってた。カタールねえ、カタールになってたそれさっきファンの人にカタールですっていう注意受けて間違えちゃった。カターって伸ばしたらもうレしかないでしょ。ルがあると思わなかった。石油だよそれ。すね、地獄。すいませんでした、本当お詫びを申し上げます。いいんじゃない、いいんじゃない、いいの、いいと思うよ。22人増えてきたよ。けどあれだねまあすごいね、22人も見てくださって。普通に考えたら30人も多分さ、うん、普段の YouTuber の人たちがどんだけすごいかだよね、うん、いや本当だよね、すごいよ。さあどんだけ見てん、うん、どんだけ見てんのって言いながらさ、うん、今5人とかさやばいね。今やっと何人とかさ、前その人狼ゲームをやった時にノリが覗いてくれたんだけど、その時5人とかだったから、そう、その後めちゃくちゃ心配されたもん。でももっとさ見たかったんだけどさ、うん、人狼も分かんないしさ周りに参加してくれてる人も、うん、もっとサッカー選手だったらちょっとわかるけど、うんうん、その一緒にやってるアツシ君、うん、アツシぐらいしかわかんなかったら、うんうん、すぐ切っちゃったすぐ切った。でも一回あのあとなんかちょっとなんだっけ、ワードウルフみたいなやったじゃん、違う時に。あ、やった。あ、面白かったよね。面白かったよ、うん、みんなすげえ。実はここだけの話、昨日ちょっとやっちゃった、友達かー、ハマってるいや、あれから2回目。でもアツシに感謝した方がいいよ。俺もアツシに教えてもらったから。あれ、アツシっていうのはもう、はい、あれだよね、なんか、うん、時間がすごい迫ってくるから、なんかこうできなかったらすぐ次行っちゃうから、うん、あれね。ちょっとで、あのアプリ取ったってこと、みんな撮った撮った撮らしためっちゃハマっとるやん。っていうかちょっと待って、せっかくノリに対して、うん、はあ、中で質問来てるよ。サッカー以外でプロのスポーツ選手になるとしたら何選びますか。だって絶対野球でしょ。俺もだって俺の名前からして辰徳、ゴルフかな。ん、ゴルフ。いや名前からしてって何、原じゃないの、原さんでしょ。野球と思うじゃん、うん、
なんでゴルフ行った今。あえて外すよね。だって名前の由来それでしょ。わかんない、聞いたことない。あ、そうなん。けどそうでしょうね。まあ、マサルに聞いとくわ今度じゃ聞いといて。うん、個人情報出しちゃった。ノリの親父さんの名前親父はいいよ別に。出して出していい。うん、まあ、これもうわかんねえな。これもわかんねえな。まあノリとは、2008、9、10でアビスパ行って3年一緒にやって、まあノリは東福岡でめちゃくちゃ有名だったから。まあお兄さん、俺が有名じゃないんだよ。お兄さんがすごかったもんね。そうそうそう、うん、でその弟が同い年だっていうことで、まあ僕は知ってましたけど、まあ、まさか一緒になる、うん、一緒のチームになると思わなかったな。でも結構最初は喋ってくれなくて、あんまり。お互いの第一印象ってどうだったんですかって。いや結構ポジションも結構かぶるじゃん。ノリはなんかその右サイドもできるし左サイドもできるっていうイメージだったから、うん、結構ライバルになるから。で同い年だからちょっとなんか壁じゃないけど壁作って入ったかな、ノリに対しては。ええ、そしたら全然そんなの気にするやつじゃなかったっていうだってもう長寺が来るって知った時点で、うん、俺はもう左やんなくていいと思って右に専念したいやなんか結構その、まあ、その前とか、まあ、横浜市でいうとウッチーとかは同い年だけど、ウッチーはあんまり意識しなかったけど、うん、ベルマーレの時に加藤大志とか結構大志ポジション違うけど、ね、そうなんか、うん、試合出てわーわー結構騒がれてたからいいなと思って、結構そこにライバル心みたいのがあって、うん、分かる。そうだから、まあ、結構同い年って仲悪いじゃんサッカー界。そうなのかな。俺なんかね、それがね、うん、あんまりわかんないんだよね。だから結構そういうイメージがあって。そう、よく言われるよね。まあ別に大志と仲悪いとかウッチーと仲悪いっていうことは全然ないんだけど、うん、まあでもちょっとノリに対しては一歩置いてたけど、なんかあの1回目の1日目かなんかの練習とかでも、俺は両サイドバックの控えだからっつって外走ってたの北斗もいたじゃん。そうだよ、中地もいたし北斗もいて俺どこで出んだろうなと思って、で中地がなんかすげえなんか意識してる風な感じで全然喋ってくんないから大丈夫だよって俺も控えだから、もう俺もう北斗と中地の控えだからみんな頑張ったやつって控えだからっつって、なんか遊びの時キーパーやってたからね。このチームめちゃくちゃだと思ったもんね来た時うん、うん、あ、なんか来てる。じゃあちょっとのりさん今スクールのコーチがお仕事っていうことで、まあこの YouTube まあ見てる人はそんなに多くないですけど、まあでも、うん、あ20人か。でもね、こうやってせっかくこれを中地チャンネルを使って、広めてほしいというか、まあ、ノリのやってること、皆さんも多分いろんなサポーターの方々気にしてると思うんで、知らない方もいると思うので、ノリくんは今引退されてから何をしてますか？いるんだ引退してから今は、うん、1年アビスパの。どうしたん？え？いやなんかポスターチラシとかあったような気がしたんで、ね、うんうん、アビスパの小学生教えてたじゃん、うん、やめてカターレ終わった次の年は、うん、で終わって今はアビスパ1年指導して、うん、
で、引退して2年目から、今、ガンバ大阪のコーチの宮原雄二と一緒にスクールを立ち上げて、で、そこに今、現役引退した久木の聡と、で、元アビスパでスクールを8年かな、やった森友友と4人で、福岡を中心、まあ、北九州2校、2校、宗像1校、福岡1校で4か所でやってたんだけど、まあ宗像はちょっと事情があって1回休校にして、で今は3つの箇所でスクールをやってて、はい、知ってます。はい、知ってまよろす。しく。僕も福岡行った時に、ちょっと僕もサッカースクールを始めたいっていう気持ちがあったので参加させてもらって、まあでもすごいやっぱプロサッカー選手が教えるのはやっぱいい、まあいやプロじゃない人そうのだでちょっね。と失礼かもしれないけど、やっぱ角度が違うかな、教える角度だったり、プロじゃない人のところとかも見に行ったけど、まあどっちがいいか悪いかっていうのは、まあ結局子供たちがしっかり学ぶかどうかっていうところはあるけど、でもやっぱなんかこういう角度で見てるんだとか、俺もすごい勉強になったな。いや、で、別に他のスクールを否定するわけでも何でもないけどさ、やっぱバイトとかじゃん。学生のバイトとか、いろんなスクールで。で、あんまり、で、ね、当然元プロが経営してるスクールは、ね、その人が通って教えるけど、限度があるよね、やっぱりね。まあだでけも、ど、毎回、俺と久木のが、まあ、元プロで、そうだね。そう、で、森友も言ったら、ちっまあちゃい子、スクそうだールよをね。教えるスアビペスシパャでリずっスとトやってとたんでいしう、ょ。そそうだよね。教えるのうまかったもん、見てて。う。なんならすそごのいよ。サッカー選手2人より教えるのうまかったもんそりゃそうだよ。だって教えたことないんだもん。ね。ね。でアビもスパで1年しかやったことないからね。でもやっぱノリとかサトシの見てるその一個一個のプレーのあれとかはやっぱ違うなと思ったけどね。まあでもあれだよね、伝え方が相当難しいよね。そうだね。だから中地にはさ、こういう話、プレーの質とかさ、なんかいろいろ言ったら分かってくれるけどさ、もともと知らない子たちはもうそれを砕いて砕いて砕いてぐらい、もう4回ぐらい落とさないといけないから、それを1年目のアビスパの時に井上さんっていう人がいたんだけど、それをすごい教えられて、まあ1年やったけど、それすごい良かった。まあ、そのサッカースクールの名前が、アイアムサッカースクールっていうとこ、名前だよね。そう、アイアムサッカースクールで、アイまあアムその理は由として英は、語でしょ？アイアムが英英語で、語。サッカースクールはカタカナ。いや、まあカタカナでもいいどっちし、でもいい。まあ、それで調べまあ、たら出るし、一応、今回の配信の概要欄っていうのかな。そこにも、アイアムサッカースクールのホームページ、YouTube もやってるしね。YouTube はじ、あやってて。今、そのね、コロナ期間中に何ができるかということで、YouTube もちょっとやり始めて、いろで、いろスクールからお題もらったり、逆にコーチ陣からお題出したりといろいろやってたり、それこそこの間ね、言っていいのかな、中地とも Zoom で対談したよね、松と。したそれも多分そそのれうもそち、ろそろ、中地チャン配ネル信でもでちょっきると思とう。上げさせてもらいます。全然よろしくお願いありがしとうまございす。ます。まあそのノリのサッカースクールの、強みというか、それはまあプロが教えるで、まあそのスクールの頭はユージ君で、ガンバのヘッドコーチであり、まあ教える人が一ヘッド流コ、コーチかコーな。チかで一流、まあもう選手としても一流だと思うし、そういう選手たちが教えるプラス、映像か。そう、毎回練習を映像を撮って、それを
4ヶ月に1回、うん、その映像を編集して、うん、分析という形で子供たちに伝えてるっていう、うんうんうん、だからまあ何が苦手で何が得意か、何ができて何ができないかっていう、まあいいとこは当然伸ばして、で悪いとこじゃないけど苦手なところを伸ばすよりもまずはいいとこどんどん伸ばしていこうかっていう、それを映像見せながら親御さんたちと、あ、親御さんも入れて、まあ3人とか、そうそうそう、3人で三者面接じゃない、うん、面談じゃないけど映像見ながら面談して、あ、うん、なるほどね、いいね、それっていうのが売りかな、うん、まあビデオ撮ってたもんね、でも結構、うん、分かりやすいって言ってくれる人もいるし、うん、ああこういう目線なんですねみたいな、うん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 、うん、まあそこはなんか俺の知ってる中でやってるのは見たことないからすごくいいなと思うな、真似したいけど、まあでもそのスタッフもノリのところは多いしね、うん、まあちゃんとみんな見れるし、そうそうそう、うん、ただサトシがちゃんと喋れるのか分かんないけど、サトシはなんかすげえ早口って言ってるあ、言わせないよってこと、で中地がさ一、うん、回来ててさ、うん、ノリ同じこと2回も言い過ぎだよって言ってたじゃん、うんうん、ああ確かに2回言ってるなと思ってさ、うん、気をつけてたらさ、うん、サトシも2回言ってた面白いよね、癖というかさ、なんで2回言うんだろう、俺じゃんと思ってやばい、なんかコメントが、すいませんちょっと、うん、どっからだの、うん、映像編集もノリさんがするのだって、あ、映像編集します、すごいね、映像編集これ俺がやってるんだ、全部映像編集、違うじゃんみんな知ってんじゃない山形さんイケメンすぎんって、アツシが、アツシ、うん、アツシがこれアツシくんなの、これアツシ、うん、アツシの部屋っていうのがアツシ、へえ、嵐に来ました、だって堂々と嵐宣言してるこれデブね、初めてだから荒らさないでよ、うん、怖いよ、栃木からこんばんは、こんばんは、船本さんかな、船本義則さん、あーこんばんは、のり福岡の人来ないけど栃木の人は来るね、こっちだだってもう福岡はね、うん、あれだもん、いろんな有名な選手というかすごい選手がやっぱりさ、うん、名前がある選手、うん、まあ別に栃木は来ないってわけじゃないけど、うん、栃木はなんかね、なんかこうみんなで頑張ろうみたいな、うん、アットホームな、あ、そう、俺栃木のスタジアムでめちゃくちゃ文句言われたよ、うん、いやバックスタンドから本当マジで本当にすごい、結構ちょっと傷ついたもん、それは違う人かな、うん、そうだよね、千葉じゃねそれ出身、俺結構そのサッカーやってきた中で、うん、結構一番結構傷ついたかも、栃木のあのグリーンフィールドだっけ、 あそこのもうほんとロスタイムぐらいにスローイング投げようかどうしようかな、投げたくてだけど味方がいなく、うん、動けなくて出せなかったんだけど、うん、後ろからもうこの動画でも言えないような言葉言われたあ、そうするなと思ったけど、まあでもあれだよね、栃木関係なくどこでも言われるよ、まあサイドは聞こえるからしょうがないけど、聞こえるしね、うん、栃木やっぱそのイメージだ な家の奥さんが栃木時代大ファンでした、ノリのことありがとうございます、やっぱ女性人気ありますね、いや愛想ないから、
2人の鳥取での思い出とかあるって。いや、ノリとは福岡で一緒だから、アツシ。一番住みやすかったところはどこですか？俺は福岡かな、断然。ああ、まあ北九出身だしね。そっか。まあ地元だしね。今サッカーをやってる子たちに教えたいことは何ですか？これからいい質問じゃない。教えたい子と、まあ、アイエムサッカースクールをやってて、まあ、本当に基礎技術、止める、見る、蹴るっていうのは絶対やってほしくて、やってほしいっていうか、もうすぐ多分上達すると思うし、そこはもう絶対外さずやるっていう感じかな、止める、の蹴スる、見クールる。は。止める、見る、蹴る。見るもいつ見ることだし、止めるもどこに止めるか。で、蹴ることなんて当然、ね、サッカー選手、やっぱ自分が蹴りたいところで。コメント見すぎでしょ。ね、話してるえ？途中にいやいや、止まんのやもめて。う どんどんなんか来てるから、すごいね、YouTube。ちょっと飲み物取ってきていいの？こういうのいいの？一体。いいよ。北海でも道。聞こえてるよ。あ、聞こえてる？イヤホンつけてるから。あ、そっかそっか。ノリ、北海道住みやすくないけどいいとこって、北海道住みやすそうだけどな。北海道でもあれだよね。何回か飲んだな。いいとこだった。北海道。一緒に札幌は行ったことあったっけ？一緒には行ってるとは思うけど、なんかさ、ドームでできちゃうからさ、すぐ帰れちゃうじゃん。ナイターだったら泊まりとかあって飲みに行けるけどさ、夜ね。大体あれだね、前泊して紅白あんまなかったね。前泊で飲むってことはないから。で、いや、確かに北海道行きたい。涼しいからさ、夏でもデイゲームできちゃうから、結構あんまり泊まってるイメージはないかな。どうもいいよね。どうもいい。でも声聞こえない、選手たちの声があんまり。ああ、確かに。なんか、え、こ、うん。新潟はどうだったの？1年目、2年目じゃないの？新潟はもう衝撃を受けたね、もう。何？プロとは何ぞやっていう。ああ、レベルが全然違った。まあ、レベルもそうだし、まあ、プライベートもそうだし、いろんな意味で、すべてにおいて、1、2年目の新潟って多分、結構なターニングポイントだったと思う、俺の。あそこがなかったら多分16年やってないかな。あ、そうなんだ。もう先輩に恵まれた、あ、周りその人に。う。でも、なんか S になってたけど。左遷された。S の方に。S。だってね、新潟行く時も嫌すぎて泣いたもん。みんなの前で。え、どういうこと？シンガポール行くだときでしょ？から、そうそうそう、J1 決まって、うわ、J1 だっつって興奮して、で、なんだっけ、契約更新の話するときにさ、何言われるんだろうなと思って、来年からシンガポール行ってほしいって言われて、嘘でしょっつって、1年行ったの？ 1年。マジ？じゃあシンガポールとか超楽しそうじゃない？いや、でもだっもうサて、ッカーす結る構環盛り上境。がる前だった。なんだっけ、ああ、そうなの。船が乗ってるよ。マリーナベイサンズだっけ？わかんないけど。なんかホテルの上にあさ、る、なんかあこう、る、ある。いプろールでしいろ。ょ？あれがなんかできる前とかだったから、あ、そうなんまだ。だ全然、もう、マーライオンはいたよ。わ ーって。わーっつってな。バーってずーっと水吐いてた。そう。でも、まあ、海外でやってんだもんな。いや、海外っていうか、だって日本人のチームだからね。
全然難しいこともないし。でもなんかいいじゃん。俺も1年ぐらい海外とかでやってみたかったな。なんか行こうとしてたよね。タイかどっか行こうとしてなかったっけ？タイは行こうとしてない。いどっか行こうとしてなかったっけ？や、どこもな行こうとしてないよ。あ。合わせろっす。アメリカかな？アメリカ？アメリカ。遊びに？遊びじゃねえわ。なんか知り合いのつてでアメリカに興味ないっていう話があって、でももうその時30オーバーだったから、向こうが欲してるのは20代の選手だからで終わった。 左利きの左サイドハーフとかサイドバック、左サイドできるやついないっていう話になって、で一応話しといてよっつって、どうなるか分かんないけどっつって、年で終わった。30代以上。一緒。そういうのあるよね、なんかね。あるよね。まあもろ食らったよね。まあそうだよ、最後の富山なんて言われたのは、ちょっと若返り図りたいからって言われて、栃木でも言われたんじゃない？栃木でも言われた、どこでも言福われ岡る。でも言われてんじゃない？もしかしたら。福岡はね、もう覚えてないな。福岡って2012じゃないの？ 11 までいたのか？何年だろう、4から7年だから11かな。11だよね。J1 から落として落と落としして、て首。首 まあ責任取らされたっていうのはあんだろうな。なんで俺っていう。いやー、でもなんか示しつかなかったんじゃない？会社的にも。まあいいん出だてけどるね、選手別に。の まあいいんだけどね。まあでもそのおかげしょうでがない。ね、栃木に行って。そう、栃木で出会えて、仲間出会えて、富山でも出会えて。この間の川鍋も栃木、まだ JFL の時だったっつったけど、なんかあ、栃木にいたんだ。いたって、へえ。1年で JFL から上げてクビって言ってた。結構試合出てたんですけどねみたいな。あ、やばい、止まっちゃったノリが。そう、でもなんかそのサッカーのイメージっていうか、なんかもう、まあ、大学サッカーからプロというかあれに行ったから、結構食らいつくので必死だったからっつって。でもなんかやっぱサポーターが熱いというか温かいとか言ってたね。まあ大学から出あ、て、栃木の？大学から出てすぐだったから余計に感じたって言ってたな。プロってすげえよって。プロってやっぱすごいのかな？わかんないよね、なんか。プロっ入ったて。時はね、やっぱ周りうまかったけど、年重ねるにつれてなんかそういう気持ちなくなるよね。プロってすげえなっていう。まあなんそれか。は日本代表のね、選手とか、今でいう遠藤選手だったりね、中村選手、俊輔選手だったりとかは、すごいって思うけど。いや、すごいよ。サッカー選手を目指したきっかけ教えてくれ。俺はも兄貴。う、なんか、あれだったね、もう、若松の双島だから、出身が。出身だからって言っても、多分見てくれてる人は分かんないけど、だから先輩で言ったら、元山宮原で、うちの兄貴の山縣恭平がいて、で、そこからあ、そうだよね。東福岡行って、まあ、す一ご人いよ鹿ね。島、一人は名古屋、一人は広島行って、なんかもうそういう道なのかなっ流ていれう、できてたね。勝手に決めつけて、もうとりあえずやることやっとけばもうプロいけると。
山形さんってマジ男前やな。キング、キング、何これ？キングヌ、キングヌって何これ？キングヌ？ねえ、それ何？チャット？うん。チャット。俺なんかチャットが止まってる。もう一回、あの、バツ押せばいいの？バツかなんかで。もう一回あれしたらめっちゃ出てきた。山形さん、かよさん覚えてますかって。栃木の方かな、船本さん、かよさん、栃木のかよさん、かよさん。あ、でも顔は見たこと、見たらわかるかもしんないけど名前が覚えてない。うん、いや、でもかよさん、かよさん覚えてますか。いや、名前言われてもな。いや、でも覚えてるよ。いや、わかんない、一致しないけど。わかめ覚えてない。いや、どうだろうね。うわ、めっちゃ出てきた。キングヌー。うん。白日っていうのこれ。白日？ん？白日？キングヌー？うん。白日？うん。何？何言ってんの？え？いや、今一番来てるじゃん。一番最初。一番最初？キングヌーは白日歌ってる人たちだよって。あ、今。あ、めっちゃ来てるじゃん。俺でも止まってたから。いや、俺も止まってる。何なんだろうね。シンガポールってマーライオン以外なんかあるのか。マーライオン以外、チキンライスかな。そうなの。チキンライスってなんかさ、想像してるチキンライスじゃなくてなんか、うん、オムライス。違う、それオムライスじゃん。ああ、ごめんなさい。なんかこう、うん、チキンライス、ご飯と鶏肉を一緒に炊いて、うん、そのなんか鶏の出汁でご飯、うまそうじゃない。で、なんか鶏肉をそのご飯の上にもう切ってボンってのして、なんかちょっとしたタレで食べるっていうのが美味しかったかな。そればっか食ってた。いや、基本実日本食か、チャーハンばっか食ってた。隣のフードコートがあって、うん、へえ、行ったことないわ。やばい、いや、フリーズしてる。でも、ね、あ、でも確かに、うん、フリーズしてる。重いかな。 YouTube がフリーズしてるね。 YouTube がフリーズしてる。シンガポールの英語って独特、うん、確かに独特。あ、白目、え、白、白目、白目じゃねえ、白目じゃねえ。白目歌ってる人たちとか言って間違えた。は、白、え、白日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 、うん、13シーズン日発横浜 FC 対栃木 FC の試合で久喜野選手から見て荒れたわ。あー、すごいね。でもあれだよね、中地とサトシが荒れて、うん、そうじゃん、荒れてっていうか、あいつが喧嘩売ったんだよね、うん、中地にね。そうそう。で、その後そこ謝り行かしたの。めちゃくちゃ謝ってた。そうそうそう。で、あったね、そういうの。よく覚えていらっしゃいますね。すごいな。違う、なんか、あいつがなんか突っ込んできて、おいっつったら、なんだよって言い返されてから。いや、わかるわかる、あったもん、それ。で、すぐ俺、うん、終わって話してて、あの久喜野ってやつなんなんっつって。いや、そういえばやり合ってたね、じゃあ呼んでくるわって呼んできたら、うん、サトシがもうすいませんでしたってもうみたいなね。あったね。いや、全然いいんだよみたいな、中地が対応してくれて、うんうん、頑張ってねみたいなことで話は済ましたけど、それをサポーターの方が覚えてるって多分相当、すごいね、うん。今一番最後のコメント何？キングヌー。あ、嘘、うん、これチキンライスかい。そこで止まってる。
白日だよ、だって白日言ってんじゃん、だから俺おっさん飲んで東福岡高校から100メートルのところに会社があるおっさんが大阪からこんばんは小賀誠二くんのでと切れちゃってるわね、見えた、そっからが知りたいのよ一番知りたいところでおっさんのんべえさん、知り合いの人じゃないの。いや、おっさんのんべえ。ほぼだし。いや、これだってさ、もう。ほぼのんべえじゃん。ニックネームでしょ。え？ニックネーム、うん、知ってたら怖いよね。ほぼほぼのんべえじゃん、福岡の人は。基本飲んでるよね。本当にびっくりするぐらい飲むよね。うん。福岡の、焼酎の、飲む量というか、やっぱ関東とかに比べても全然違うもんね。だからあれだよね、入れる量も違うよね。いや入れる量はお店側が変わんないでしょ。それは変わんないと思う。いや割り方とか全然違うけど、やっぱ九州の方が濃いもん、うん、あ、嘘。うん、やっぱ関東の人って、うん、やっぱあれだよね、もうそういう物価が高い分お酒も高いしお酒も少ないしそうなのかな。いや俺も思ったもん。で逆に、うん、あの富山とかは、うん、もう九州寄りだった。やっぱり向こうとかって日本酒美味しいし、うん、もう飲め飲めみたいな感じのスタンスだから。うんうんうん、あ、そうなん、富山、うん、まあ飲め飲めっていうスタンスっていうか、そういう富山の人と飲んだことないんだけどお店側からしても飲んだことないんかい。いや富山の人と友達にはならなかったなあ。でも富山で唯一行ってた美容室さんとは仲良くなった。うん、美容室、あ、美容室、うん、あ、古賀誠二くんの左足はの続きがおっさんのんべえさんから来たよ。え、これなんなの、なんでこれね、止まるね。左足はえぐかったですか、だって古賀誠二さんの。見れた、あー見れた。途中で送信しちゃった、すいませんって。いや全然もう、左足はエグかったっていうか、もうあの人だともう基本なんかもう存在がエグいなんかちょっと不愛想みたいな、あんま喋らなそうなイメージだけど。いやでも本当あのなんていうの、九州男児っていうのをよくわかんないけど、うん、もうほんと語らない、背中で、うん、語る。そして人を寄せつけない、うんうん、けど飲んだらもうすごい。あ、そうなんだ、うん、よく喋る。昔はだよ、今は多分全然違うけど、うん、今もたまに一緒にご飯とか行く機会、東 OB 会とかあるけど、うんうんうん、昔だって一緒に飲みってビール飲めないから、あ、そうなんだ、いきなりチューハイを5、6杯頼むの、うん、開始時みたいな、うん、すごいね、お店入ってでそっからなんかもうカンカンカンって飲んで、ご飯食べてカンカンカンって飲んで、ワイルドで日本酒飲み始めて、うん、で意外となんか飲み始めたら結構喋って、うんうんうん、あのもうほんと男だけで後輩周り3人ぐらいね、すぐ飲ませる。ノリ、ん、質問は左足エグかったですか、だからね、酒の話聞いてないから別にコンコンコンじゃないから、ちゃんと質問に答えて。左足はね、もうあれだよ、もう、うん、俺が言わなくてもみんな知ってるでしょ、古賀誠二さんの左足はもう多分えぐい。
えぐい。えぐいです。えぐいです。えぐい。じゃあなんかあれだよね、中地と違うよね。5と10じゃん。生さんが5だったら中地は10だよ。5と10、俺の勝ち倍ってこと？違うよ。ん？数字じゃないよ。ん？硬いか柔らかいかだ。ああ、そういうこと？俺柔らかいってこと？そうそう、うん、10って。なんかそんな挙手、だからノリオが5じゃん。ああ、ね。うん、俺も5だったんだけどな、結構。10だよ。10かな。10だよ。10って悪くないね、なんか。10。うん、なんかすぐ、うん、あ、中地さん来てよって。ほら、やっぱ福岡住んでるけど、焼酎濃くて嬉しいだって。ああ、ほんとだ、ね。飲み方薄くて腹立つわって。ニャロラインちゃん。飲み方。どこの飲み方なんだろう。ピザラジフットサル楽しみって、ピザラジフットサルやるの？ピザラジオ。もうあれだね、これチャットが全然止まる。お酒の話は聞いてませんよってアツシが言ってる。あ、5と10。え、アツシ結構言うじゃん。アツシ言うよ。アツシはすごく言うから。そんな地域で酒の濃さ変わるんですね。いや、俺は変わったな。だからなんか福岡で飲んでる量を他の地域で飲んで、え、なんそんな入れんのみたいな。そうかな。どこでも酔っ払っちゃうんだけど。いや、そりゃそうだよ。結局最終的にはどこでも酔っ払っちゃうから分かんないな。最終的にはそうだけど、うん、関東の居酒屋の飲めほやチェーンは薄くてダメやって。あ、そうなんだ。ご立腹です、ね、なんかさ、その飲み方の酒って結構酔うみたいな言わない？カラオケとかか、カラオケのお酒とか、あれはもう質の問題かな、じゃないかな。うん、関東薄いよなって。そっかそっか、福岡ってやっぱ濃かったのかな。濃いよ絶対。でもその酒を別にそんなに知らないからさ、別にビールも飲めるわけじゃないし、カットで行って 何を飲んでたとかないけど、なんかノリが飲むものを真似してたらなんか変な風に育っちゃった。それは違うよ。それは違う。だって芋のソーダ割りなんて絶対飲まないのに、ノリのせいで飲むようになったもん。え、でもあれでしょ、俺といるときは飲むけどさ、うん、あの今友達と飲みって、じゃあ俺芋ソーダって今はなんないでしょ。言っとうよ。言っとうとめちゃくちゃ言っと。マジ？じゃあもう周りから何それって言われるんじゃない？うん、いやね、結構ね、うん、それが何それって言わなくて、うん、なんか結構飲むのを通な人だと意外と思われてて、だから俺がそれ頼むとなんか何それっていうより、なんかあ一緒でみたいな感じで合わせてくる。俺も知ってるよみたいな感じ出してくるよね。一緒でいいのって思うけど、一緒でみたいな出してくるね。最近そのよく行くっていうか、カラオケできるお店があるんだけど、うん、そこはもう着いたら勝手に芋層出てくるよ。もう今いいじゃん。そうなの。福岡でいう酒場工事みたいな感じね。あ、そうそうそう、酒場工事みんな知ってるかなっていうか、福岡の人があんま見てないか。うん、いやでもなんか福岡住んでるけど焼酎濃くて嬉しいっていう、そのマックマイク
ファンが言ってくれてる。缶チューハイすぐ酔っちゃう。お酒弱い人からするとすれば助かる。関係ないけど宮崎県の焼酎は20度、だから水割りにすると物足りないから結局ロックになる。あ、20度ってやっぱ少ない、少ないよね。20度。俺は25度。そうだよね、25度だよね。うん、20度だったら確かに物足りないっすね。うんうん、ほんと間違いない。25度。焼酎の話したから焼酎作ってこようかな。いいよ。なんか狂月とかも20度とか25度とかあるじゃん。え、そうなの？わかんない。俺黒霧、黒霧もあんの？20と25。うん、俺黒霧しか知らないかな。で、なんか20度の酒を出してくるところはちょっとなんかケチみたいな感じらしいよ、うん安いし、うん、そう。でも20度ばっかなんか飲んでても全然酔わなかったもん。25度いったら速攻決まったけど。あつしくん全然コメントくれなくなったじゃん。え、あつし、ね、くっさって言ってるよ。あ、嘘。うん、くっさって何？9時2分にくっさって言ってるそれ9時3分に入れないとダメでしょ。うまい。確かにくっさ惜しいなあ。淳のそういうところ、淳そういうあれだから、うん、てかもう周りからしたらどうでもいい話してるよ19人よくそれこそ、それこそ言われる、あの、うん、宮原雄二にどうでもいい話すんなって。今日も多分思ってんだろうな。あのうちのスクールとかでさ、うん、一応インスタとかで流してさ、うん、中地と YouTube ライブやりますって、うん、まあ、うん、LINE でやり取りしたわけじゃないけど、うん、会話が薄いっていうか。いや、それはごもっともですよ、うん、いや、もう聞きたいことはたくさん。俺もうノリに聞きたいことないもん。そうだよね、うん、ほぼ毎日電話してんじゃないのこの画面よく見る。この画面よく見るね。そう、でもやっぱさ、なんかノリをあの見たいって人多いと思うから、あの新潟にしろ福岡、まあ福岡の人はその見ようと思えば、会おうと思えば会えるかもしれないからさ、うん、でも新潟の人とか栃木の人、富山の人ってなかなか会えないし、元気かなって結構心配してる人とかもいるだろうから、心配というかしてくれてんのかな。してくれてると思うよ。だからなんかそういう人のになんか顔見せるだけでもなんかこれをやってる意味があるかなって思います。中地です。ありがとうございます。中地です。誘っていただいて、いえいえ、ほんと出ていただいて。結構来てる。現役中も結構飲んでたんですか？現役中は、そうっすね。休み前だね。そうだね、まあ結局まあ別に試合前に飲もうが、練習、次の日練習でも飲もうが、結局酒飲んで練習で下手こけば試合に出れないから、うん、自己責任的なところはあるから、まあでも酒で潰れてった選手もいるだろうし、まあそういう意味では僕は15年できたので、まあよく言えば怪我なければもうちょっとやりたかったけど、うん、うん、まあだからそう、うん、まあ休みの前ばっかかな。でもその1回が結構でかかったけど、
俺は。でもちなみにあれだね、俺はうん。あれなんだっけ、試合前しか飲まなかったな。平日っていうの、うんうん。試合平前。日は、試合後あのオフ前、あ。ああね。もうそのために1週間頑張るみたいな。ええ。わかる。試合勝ったら、うっしゃっつって飲みちゃった時もあるけど。九州酒飲みに需要あるぞ。九州の酒飲みに需要あるぞ。のりさん、ステイホームで何してた？ステイホームは、うん。もうそれこそスクールの子たちに練習メニューを作って動画撮影してました。コーチ陣、朝6時、もう公園、人いない時間になって朝6時から公園行って、そのいろんな練習メニュー取って、でスクール生にこれやってくださいとか、なんか人によっては違うやつもあるし、真面だから目や。メニュー作ってます。真面目や。スクールは絶対もう仕事は真面目にしないと。さすがです。です。です。子供が栃木で、高校サッカーしてますが、高校時代の試合当日の試合前後の食事って何食べたりしましたか？ いや、全然違うよ。食事って何食べて、あ、本当だ、でしょ？食べてり。食べてりしてましたが、でしょ？なんかでもさ、今の子たちって結構良くない？俺らの時ってウィダーインゼリーとか、試合前にウィダーインゼリーとかバナナとか、それぐらい、試合前後か。前はあんま食ていうわなか、かったな。動けなくなった。昔なんてさ、それ何がいいかなんてうん、わかんないよ分かね。んなかった時代じゃん。そんなプロテインとかもなんか今ほど種類も少ないしさ、なんか今もっとすごい進化してそうだから。でも結構体に合う合わないってあるから、だから高校のまあ時に気づけるかって、なんか、基本的にみんなが食べるものかな、試合前って。バナナとかゼリーとか。けど、アビスパいて1年、ユースの子たちは試合の3時間前ぐらいにちゃんと寮に行って軽食でうどん食べてたもん。すごいよ、だから今の子たちは。そういう、まあ、クラブチームだけどまね。あまあ、そのユースとかそういうあれだけど、高校サッカーは違くない？違う。違うよね。自分たち集じ合ゃん。だもんね、セだルフから。だもんね。弁当も自分たちだしさ。だから、だから、なんだ、なんだ炭ろう水化物な。なのかな、やっぱり力になるものかな、まあ、おにパぎりスだっタ、おたにぎり。りとかかな。でも結構、俺はこれ食って負けたと思ったら二度と食わなかったかな。これ食って負けたというか、全然試合がダメだったと思ったら、それじゃないの食べるようにしてたかな。体に合う合わないとか、わかんないけど、なんか、これで動き重くなったとかだったら、なんか変えてもらってた気がするな。試合後は何食べた？試合後。俺、もう試合ですげえ痩せるから。高校サッカーね、高校サッカ あ、確かに、そうだね。ー。高校の時はもう好きなの食ってたな。いや、食ってた。でも、まあ、今だからね。めちゃくちゃサイゼリそアれ行ってこたもそ体重を戻した方がいいんじゃないかな。ん。そうだね。痩せた分、バランスよく。なんか終わった直後がなんかゴールデンタイムみたいなの言うよね、栄養補給の。30分以内だっけ、1時間以内か。でも食えないもんね。まあでもやっぱ好きなものじゃないと食えないから、
でも体に入れた方がいいじゃん。そう考試合え終ると。わって食べれないとかあった？え、全然幕の内弁当とかだったら食べなかったよ。それあれでしょ？それ幕の内弁当だからでしょ？そう。唐揚げ丼とかだったら言ってるでしょ？めっちゃ言ってる。だから試合後ってなんか食えないじゃん。好きなものだったら食えるじゃん。ああ、そういうことね。もう夏場なんて特に水分しかいらないだろうし、でも食わなきゃいけないだろうから、そういう時はもう食いたいもの食った方がいいよね。吉野家試合の後は牛丼ね。とかうまくない？うまいじゃん、そういうだ弁当からの中言で。ったもんね。俺、試合後にさ、なんかもうさ、その、言ったら栃木とか、関東だったらバスなわけじゃん。バス。富山もそうだけど、栃木の時に、もうなんか、冷めた弁当を食べるのあんま好きじゃなくて、わかる。なんかそれだったらもう、試合終わってバス出ますよぐらいの30分前ぐらいに吉野家でもういいじゃないですかっつって、そしたら吉野家出てきた。あ、嘘。それいいね。それだったら食えるけどな。なんか吉野家って結構みんなね、チームでによっては食べるとこあるよね。なんか福岡も最後の方変わんなかった。変わった。ねえ、あっちの方が全然食えるよね。うん、あれはだからすごいいいあれだったな。なんか質問が全然止まっちゃうんだけど。わかる。なんでやろう、なんでプロになれること、なれないことって何が違うの？ー。プロになれる。難しいね。まあ俺の場合はそのノリみたいな、ノリの地元の、まして兄貴だったり、中学の先輩たちがバンバン鹿島行ったり名古屋行ったりとかではなかったから、なんか俺はまあなりたいと思うことをやめなかったからかな。うん。逆にすごいよね。確かにあんまり知らないね、中地のなんでプロになりたかったかっていう話はあんまりしないね。いや、まあそうだね。まあでもプロになりたいと思ったのは小学生の頃からで、ただ一回も変わらなかったかな。高校3年生プロになるまで夢が。だからえ、実家から通い？高校は。そうだよ。けどさ、周りでさ、すげえ遊んでる子いるじゃん、高校ぐらいになるとさ、もう。すげえ羨ましかったよね。そう、俺は全然サッカーに明け暮れたかったから全然何とも思わなかったよ。ジャス。すいません。嘘でしょ、嘘でしょ、今の。マサトと遊びたかった俺は。 誰も分かんない。わかんないね。マサトっていう高校の同級生がいて、僕がアビスパ時代に中地彼女と別れちゃったっつって新幹線乗ってきた男です。ずっといたからね。半年ぐらいいたんじゃないかな。半年面接くらい。落ちたもんね、仕事。仕事の面接落ちてた。滑舌悪いのにテレフォンオペレーターのバイト行ってたからね。え？とか言ってみんなで 何言ってんの？とか言って。できないよね。マジウケたやん。ドーピング検査とかってされてるんですか？ドーピング検査は、ノリ言って。俺めちゃくちゃ当たった。俺全然当たんなかったな。本当？俺3回連続当たってもう切れたもん。まあ結構そういうで、し人いかもるよね。3回同じなんだよ。だ俺、アビスパ時代だよ、それこそ。で、2番が徹だったじゃん。
で3番が俺じゃん、うん、そうで3回連続ぐらい通ると俺通ると俺通ると俺だったの通る超速そうだよ前さどういうイメージいやいや違うもうさその当たってもいいようにすげえしょんべんの準備 しながら試合してそうじゃんいや俺もするよえあ準備してるサノモンも普段よりうんあそうで絶対もうドーピングあるって分かってる人もトイレに行かないあんまり、うん、もうどうせ当たるんだろうなと思ってすごいよねだからああいうドーピング検査の方の抽選って、うん、多分超適当なんだと思うよもう適当だねねでもあのさでもう王様ゲーム感覚でしょ多分あそうだよね王様とあるだってはい、もう2番と3番2番と3番2番と3番がドーピングみたいなドーピングってそう絶対そうだと思うよあれ前日に分かるんだっけああ明日やりますって、ね、明日やりますって分かってその試合の、うん両チームから2人ずつだよね抽選でね2人ハーフタイムかなんかに引くんだよね、うん、で引いて出た番号の人たちが試合後に連行されていくねどうしっこ出るまで帰れすぐだよねそうで、うん、なんか一室ドーピング部屋にしてそこにビデオとか流して、うんうんね、いろんなジュースあるよ ね,、うん、ねトヨタワールドカップあったじゃん、うん、クラブワールドカップうんあの時そのチーム全員同じ部屋に入れられてうんで、変な海外のそのスタッフの人が急に現れて、うん、これからドーピング全員一斉にやりますっつってあ抜き打ちで抜き打ちってか全員そう全員だけどうんその時まあ年上の方だったからよかったけどすぐ終わったからへえー、すごかったなんか柏の時かそうそうそう16年以降のりさんのりさんロスが半端なかったです半端なかったって見て それは本当だそれは直井さん、ね、直井さんでいいのかなのりさんロスが半端なかったてんてんてんのあとめちゃくちゃ笑ってるマークだけど喜んでないすぐ復活したねすぐ復活した半端なかったにやり2人から見て冨安はどうですか？いやもうねすごいのここだけの話そのアイアムのズームとかよくやるの、うん、スタッフの、うんうん、よく入ってくれるめちゃいいやつめちゃくちゃいい、うん、いやでもあの素晴らしいよ ねそれうん、ユージ、まあ宮原ユージがずっと言うには、やっぱり、うん、なんかもう、誰よりも先に動いてたらしい、ユースの時に。ああ、そうなんだ。誰よりも先に練習来て、誰よりも先準備して、うんうんうん、で、まあ一人より練習して、一人より、まあ片付けたり、うんうん、掃除したり、うんうんうん、へえ。そういうのがもう普通になんかできるんだってこうそうなんだろう監督の目を気にしてやるとかじゃなくてただやるっていう、うんうん、もう仕事というかしなきゃいけないからやる、うんうん、もしくはなんかこうちゃんもうほんとちゃんとしてる子なんだ、うん、高校の時からね一緒なんだけどな何が違ったんだろう顔じゃん顔銃です銃銃でさ獣って書かれてたんだけど獣の方、ね、もうあれだよそうやって中身がない会話になってきてるからあごめんいろいろちょっと何食べて負けたの中地はいやー何食って負けたかなだか、ま、あのーおにぎりの例えば梅とか食って負けたら絶対次中身変えてもらうとか
そういう感じ。でも1年返して、1年で負けること多分3、4回ぐらいしかなかったから、高校の時だからほとんど一あ、で緒もかな。そうだね。まあ、そうじゃん。うん。1年通して練習試合でも1回も負けたことないし、大会で負けたぐらいかな。めちゃくちゃ強かったもん、鈴木のりおっていう半端ないやつがいたから。中地は前にサッカーのジャージ着てたね。中地ほんと尊敬するって、絶対嘘だよ、絶対本当だと思ってないでしょ。中地かっけえよって、なんか毎日遊んでこうって、中地で言う淳のことかな。バファリンも飲めないってマジだって。バファリンも基飲め本ないよ市ね。販の薬は飲めないよね。飲めないね。基本ボルタレンか、そうだね。ボルタレンか、あとなんだ、ロキソニンか、あとは、なんだろう、抗生物質か、あとは、なんかあれだよね。ノリ氷入れてきていい？ノリじいいゃあよ。試合後汗かいてるからおしっこでな、で悪そうっていうのに10秒答えて、氷入れてくるね。ああ、試合後って汗かいて、全然出ないですね。はい。汗かいてるんで。で、逆に、おしっこを出そうとして、試合後にめちゃくちゃ飲んで、それこそ炭酸水とか、まあ、アクエリアスとか、ノリ、はい。長袖暑いんだけど。もう脱いで。今俺はちゃんとあれだよ。何？汗かいてるからおしっこ出悪そうっていうの答えてるから。答えた？で、飲むじゃん。やっぱり出ないから。いろんな炭酸水とかさ。で、やっと出たって思うじゃん。そっから超出るよね。そっから超出る。ずーっと。一日中出てんじゃないかな。30分に1回ぐらいトイレ行くもんね。やばいよね。もう本当に透明な、もう水分だけのおしっこが出続けます。そう、検査員もそのおしっこするときに、おしっことか言うからちょっとトイレ行きたくな行ってきていいよ。い。ドーピングしてくる。今出ないでしょ。そう、検査員も一緒についてくるから、違う尿を入れないようについてくるから、だから検査員にも見られてますよ。検査員になり方検索するべ。あつしのも見せて。アツに説教して。プロを目指していた時、親御さんはどんな協力してくれましたか？俺んちは全然何も一切触れてこなかったですね。なんかでも今考えたら、なんか親の優しさか分かんないけど、大学に行くっていうことは言ったことなかったから、ずっと高校1年生で試合出てない時からプロプロプロっつってたんだけど、あんたそれで大丈夫みたいなことは一切言われなかったな。だから協力をしてくれたっていうより、なんか自分の思うやりたいようにやらせてくれたっていう感じでしたかね。なんかここエロい空気だなって。なんか質問が途切れ途切れになるんだよな。
いつかのりおくんとも対談してほしい。のりお対談しましょう。のりおと、まあ、たつのりも、のりおと仲いいんで、まあ、のりが今回出てくれたことによって、そうだね、のりお呼んで、たつのりも呼んで、3人とかでも対談できるかなって思ってます。よし、じゃあ中地消えるから悪口言うべとか言ってる。トレーニングの後、ノリさんのファッション見て真似してましたよ。いや、ノリのファッションセンスはすごいからね。福岡の時ほぼ一緒にいましたけど、服屋通ったら、あ、着替えてる？ノリ、ノリ、はい、ただいま。プロを目指していた時、親御さんは、どんな協力をしてくれましたか？協力、まあ協力ってなんだろうね。俺の場合はあのさっきみんなにもさっきこれで言ったんだけど、なんか、その大学行きたい、ここの大学行こうかなっていうよりはプロになりたいしか言ったことなくて、で普通ならそうだね、あんた何言ってんのって言われるかもしれないんだけど、うん、多分協力というよりなんか自分のやりたいことを見守ってってくれたのかなって思うって俺は言ったんだけど。ああ、でも そうだよ、俺もそう、うん、何も言わなかった、うん、まあ恥ずかしい話だけど、うん、勉強ができるわけでもないし、うん、知ってる、うん、知ってた、知ってる、知った音、知ったよ、知った音、知られた音、知られた、知られたよ。で、内容薄いって言われちゃうから、だから、うん、いや本当に否定はされなかったね、うん、けど、いや、もうやるならやりなっていう。でも途中でちょっとなんかやめるとかやめてみたいな、うん、ああそういうこと言われたんだ。だからやりきれた、サッカーやるときもそうだし、うん、貫けと、まあ、まあそこまでちゃんとちっちゃい中途半端な気持ちでやらないで、うん、やるならやりなさいよっていう。やるならやらねば。正解、ありがとうございます。じゃあす、古いな。のりさんのファッション見て真似してましたよって。誰が？直井さん。直井じゃないのかな、わかんない、漢字苦手で。見えた？ああ、本当だ。うん、俺のファッションはもうあれだもんな、それこそあの福岡の時に、うん、ちびくん、いーちゃん、うんうんうん、いーちゃんと本当に毎日一緒行って、それこそ半年だったけど、うん、いーよ選手が福岡に半年来てくれて、うんうん、なぜか仲良くなって、うん、一緒に今もすごいよくしてくれるんだけど、うんうん、本当に高校時代は買い物行ってないから、栃木の時とかわざわざ横浜まで会いに行って一緒に買い物してたもん。ちびくんもすごいあのおしゃれだからな。ちびくんもしかしたら、まあ、今は見てないと思うけど、うん、この間一緒にご飯食べた時に、うん、チャンネル登録してもらったから。いや、もうあの人すごい なんだろう、チャンネル登録してくれた、すごい、わざわざ男気があるというか、面倒見がいいというか、多分設定みたいなアカウント作ったりとかでなんかすごい面倒くさあれだったのに、メールアドレス入れて今登録したからって10分後言ってた。ちょっとノリ服脱いでくるわ。
嘘でしょ。俺来たんだけど。まあスポーツ選手の育てるのってお金とか食事とか大変そう。あでもそれこそ高校時代はもう食べたいもの食べてましたね。逆になんか食べたくないものを思春期だからえこれ何なのみたいな感じで文句を言った時期もありました。はい、まあ食べたいもの体作りなんでね、やっぱり栄養、え栄養なんて気にしたことある？スポーツ選手育てるのって、うん、お金とか食事とかって大変そうっていう質問が来てて、あいや気にしてた高校、もう食いたいもの食べてたよね。うん、でプロになってからも結構食べたいの食べてたな。うん、俺結構痩せるから、痩せるっていうか体重が減るから、うん、その分食べるのがちょっときつかった。俺すぐ太るわ。まあそうでしょう。すぐペヤングとか食っちゃってたもん。福岡にペヤングなくて、あれだよね、うん、平日にさすがになんかペヤングは食べなかったな。二日酔いの次の日の昼ぐらい食べるとしたら。ペヤング、うん、けど締めのラーメンは絶対食べてたな。締めのラーメン食べてる。絶対締めのラーメン行くよね。締めのラーメンは、うん、あれなんだよね、やっぱご飯食べるときってさ別腹でさ、うん、スイーツとかって食べるじゃん、うん、もうみんな、うんうんうん、そういうなんか別腹が一切なくて甘いもんもあんま苦手で、うん、唯一ラーメンだけは食える、どんだけお腹いっぱいになろうが。まあ、福岡ラーメンうまいからな。でなんか細麺だしスルスルっと入ってくよね、うん、で絶対さチーズ入れるじゃん。チーズは絶対でしょ。チーラーで、チーラー基本となってくんのは。チーラーメンだからあれは美味しい。なんかいっぱい来てるの、うん、のりくんも服脱いでくれって。これあつしでしょ。もうあつしって言っちゃってた。さっきまであつしくんだったの。サッカーを嫌いになったことありますか。いやー嫌いになったことはないかな、うん、ただあのプロになって見方がちょっと変わっちゃったかな、うん、まあすごい大好きなスポーツっていうあれから仕事っていう風になっちゃったから、なんかいろいろか、なんかそういう見方が変わっちゃったかな。まあそういうのを仕事と考えないようにできるのは多分カズさんぐらいじゃない。そうだよね、まあ言ったらカズさんとか本当に楽しんでるというか、ね、うん、中村俊輔さんだったり遠藤選手だったりっていうのはやっぱりね、うん、まああそこのレベルになるからね、楽しめるのもあるけど、まあ、まあ、もちろんなんかあれだよね、食いつなぐのに必死だったよね。もう必死だったね。だから俺も確かにサッカー嫌いにはなったことないけど、なんかサッカーでなんかこうそれこそさ契約の話とかでさ、うん、もうやっぱり来てほしいからいいことは言うじゃん、どこのチームね、うん、でも数字全然違うもんね、うん、でも別に俺なんかねお金とかよりなんかこう、うん、頑張ったらもういいよみたいな、うん、頑張ったらもう次の年みたいなさ、うんうん、やっぱ言ってくるわけじゃん強化の人たちって、うんうん、別に強化の人たちね別に嫌いなわけじゃないけど、うん、ここでなんかこう違うことされるとなんか、頑張りましたよねっていう、うん、まあね、それでなんか人間不信になるのがすごい嫌で、もうなんかビジネス的な感じだよね。そう、
あれはちょっとサッカー選手を潰したよな。人を嫌いになりたくなくて、なんかもういいかなっていう感じだったの、俺は。確かあんまり揉めるのとかも俺、好きじゃないかな。に。うん。喧嘩とかはいいんだけど、なんか、そういうところでさ、つまんない揉め事して、まあってね。なったらちょっと身を引こうと思って引退したかな、もそうなっちゃったもんね、プロになったらね。う。人間関係とかそういうのも出てきちゃうからね。そう。そういうところはなんかさ、あれだよね、今後、なんか、改善まではいかないけど、なんかね、もっと親身にね、選手のこと考えて、本当に、ちゃんと考えて、契約だったり、お金だったりっていうそうのは、だね。今後、なんやってほか、しいなってところは、やめて思ったね。確かに。まあ、そっち側の意見も、選手やってる時は分からなくて、今となっては、なんか、まあ、会社がこうだから、こういうふうな感じで言うしかないっていう感じだったんだろうなっていうのは、今だからちょっと分かるけど、離れてみたら。でもなんかもうちょっといい言い方とか、そ俺だったらこれだったらこう言うのになって思うことはあるよね。う。まあその人たちを否定するわけじゃないけど、その人たちも多分それで俺らみたいなさ、すげえわがままなやつらを納得させるのは大変だったんだろうけど、でもなんかいい関係を築けてたら、そんななんか文句とかもないじゃん、選手との。なんかそれこそ本音で言い合えるというか、まあなんか上辺でしかなかったのかなって。それがすごい嫌だよ。それは確かに感じるかな。なんかちょっと悲しくなるからさ、それがすごく嫌だったな。辛かったね、のりくん。いや、まあ、羨ましいもんね、長瀬とか、柏行って、やっぱり ACL 取って。ほぼ出てないけいいなって思ってた、本当に。いや、でも嬉しかった、本当に。一緒にやった、毎日飲んではないけど、毎日遊んでたやつが、柏行って、成功とは言えないけど、なんかこうね、まあね、いい経験できたかな。好きな食べ物はって聞かれてるけど、これ聞いてんのアツシなんだけど。桜だな、これ。好きな女性のタイプは？ノリ、好き好なき女な性女のタ性イのプ。タイプ。好きな女性のタイプは、俺はもうずっとなんだっけ、なんだっけ、シーズンの前に出るさ、シーズン前に年間の、なんか、本出るじゃん。出る、選手名鑑。選手名鑑。選手名鑑に書くのは、もう柴咲コウって絶対書く。言ってたね、ずっと。ずーっと言ってるね。ああいう、なんだろう、わかんないけど、会ったこともないけど、顔しかわかんないけど、ああいう感じがいい。ノリはなんかさ、俺松下奈緒が好きなんじゃないかなってさ、イメージで思ってたんだけど、それ違うんだよ。松下そう奈緒に似てるんだよ、ノリが。それあれだよ、誰だっけ、なぎらだっけ。 松下奈緒に似てるっていうところから、ノリがもう松下奈緒にしか見えなくなっちゃって。いや、それは当然綺麗だよ、松下奈緒さんも確ね。かに、超いいことだよ。いや、嬉しいけどさ、別にそこまで、ノリ、俺の好きなタイプ誰だと思う？
でも、うん、コロコロ変わるじゃん。変わらないよ。いや、言っていいか、言っていいのか。いや、一筋な人は分かるよ。せーので言ったら絶対合うと思う、うん、当たる？当てれる？当てれる。言う？じゃあせーので。いくよ、うん、せーせーの、たかがたかがきれいこ。よく知ってるね。いや、そこはやっぱ知ってる、知ってる。毎年書いてたの、選手名鑑に。ほんと、でもさ、それ以外でさ、なんかいろんな人種好きだよ、なんかね。まあ、そのドラマドラマで変わっていくかな。ね、だってさ、この間、うん、この間っていうか、まあ、それこそ1週間以内の話したじゃん。うん。リモートしてるときに何してんのっていう話してさ、うん。うん、ドラマ見てるって言って、うん、今4回恋したっつって。誰だったっけ。まず流れ星っていうドラマ見て上戸彩に恋して、うん、その後ブザービート見て北川景子恋して、でその後なんだっけな、イケメンパラダイスみたいなやつで堀北真希に恋して、うん、で最後、それもなんかなんだっけな、美なんですよみたいな、うん、それで滝本美織ちゃんに恋した。4作連続恋してます。4作こうか。これおかしいから4作一作になってる。これだから逆こっち4作ね、4作けど、うん、好きな子いるじゃん。うんうん、次に好きな子、誰？高垣玲子さんの次に好きな人いる。鼻ヒクヒクする人でしょ。あ、ノリ固まってる。それじゃない人？それじゃない人？いやいや、それもわかるよ。わかるでしょ。2番目に好きな人。2番目に好きな人って、俺一人だけだよ。荒木優子ちゃんが鼻ヒクヒクしてんだもん、ドラマのシーンで。ちょっとこの話やめよう。ノリの話聞きたいんだから。そうだね。ノリさんのレプリカしか持ってないので、いまだにグリスタに、すごい、ノリのユニフォームしか持ってないからグリスタに17を着ていきますって。今17番誰？あ、もう分かんない。分かんないか。代理人とかって使ってなかったんですかって。代理人？うん、使ってたよ、使ってたよとか、うん、俺も栃木行った時代理人つけてたな、うん、けど別に代理人つけなくても正直栃木には、うんうん、当時松田さんが監督だったし、コーチで上野優作さんが新潟の時一緒にプレーしてて、優作、うん、さんが優作さんにクビになりましたって連絡した時に、じゃあマッサンに、うん、お前マッサンとやってんだろっていう感じで言って、うんうん、あ、そうなんだ、やってましたし、うん、で試合出てたって、あ、一応出させてもらいましたって、うんうん、でその日に優作さんがマッサンに言ってくれて、うん、次の日ぐらいにはなんかもう、じゃあオファー出すわ的な。あ、そうなんだ。じゃあもう結局だからノリのおかげじゃん。そう、自分じゃ、そう、代理人がどうこうじゃなくて、うん、だからもう人が
なるほそれこそ新潟時代のど。なるほどね。面倒を見てくれた人がつ結な局がりまでた面ね。倒を見てくれて、俺も代理人いたけど、レイソル行けたのは完全代理人だけど、それ以外は全部自分のあれだな。そうだね。なんならその時しか代理人の契約してないし。なんかもったいなかった。自分でできたよね。けどまあ、なんか移籍したいっていうそんな気持ちもなかったし。まあレイソルから横浜行移った籍時したも、いっていうか、まあなんか移籍したかったらつけるべきなんじゃないかな。まあもちろん自分の、どうなんだろうね。まあ自分のけ知どらなんないか、チームとかもつながりは代理人の人はあるだろうし。けどなんか、今の時代がさ、代理人つけたら他のチーム行けるって思ってる子たちがちょっと増えてる感が、まあ分かんないけどさ。まあ確かにそれはあるかも。これってね、まあ違うというか、まあ難しいとこだよね。だからまあ、いいも悪いも、代理につけて俺と中じゃいい経験したってこと。まあまあまあついてるってたつけといて、いいとは思うけど、その金額とかもあるからね。年俸の10%そうだ取ね。られるとか、年俸の5%取られるとか、2%とかいろいろ代理によって違うから、その数字が自分の中で納得いけばいいんじゃないでしょうか。今結構いいこと言ったな。褒めて。野球選手はオフの時ゴルフやるみたいだけど、サッカー選手も別のスポーツハマったりするって。中じゃ全くしなかったね、他のスポーツ。やっぱサッカー裏切られないから。ちょっと噛みそうだっ俺たし。今野球チーム入ってるか マジで？あ、そう。野球してんの？ら。いや、でもそんなにしないよ。遊びで。めっちゃいいじゃそんなにしないか、多分本当にタイミングが合えば、ん。なんか一緒に行くって感じ、知り合いの人と。俺も野球したいヒットな。打ったの。アツシはサッカーしたいし、俺野球したいし、全然噛み合ってないからね。プロサッカー選手目指すなら部活とクラブチームどっちに入るのがいいですか？もうそこは下調べしないとダメだよね。あ、イケメンですね、ですよ、だって。私、いまだに中路の27番着ていく、だってめっちゃ嬉しい。え、河内さん。本当いだ。まだに中路の20、嬉しいね。27って言ったら、アビスパ17か。17では、横浜は27で最後6になったけど。あ、横浜の時のって感じ？じゃあ。へえ。多分27は横浜でしか来てないかすごいね。こうどうやっなんだて。ろう、部活とクラブチーム。俺ら部活じゃん。憧れた？クラブチームに。いや全然。まあ俺ら高校サッカー世代じゃん。そうだね。なんかユースっていそうよりこまは。でクラブチームがね、強いわけでもないし。ましてや福岡なんて、東福岡で、でノリなんて、その自分たちの中学校の先輩たちが輝いてたら、もう余計部活だよね。なかったね、全く選択肢としては。なんか、まあ、もちろんクラブチームだと指導者は元プロとかだけど、そのまあ、例えばアビスパのユースだったら、アビスパのトップに上がるっていう一つの選択が結構70%ぐらい占めてんじゃない？他のプロにチームに行くっていうより、トップに上がれるか上がれないかじゃん。でもまあなんか
ちょっと噛み合わなくて、なんか逆に、サガントスに拾われるとか、うんうん、そういうパターンは本当にわずかだけどあるけど、部活の場合ほぼ全チームに可能性があるじゃん。そうそうそう、言ったらだからその縛りがないよね。うん、縛りがないからそういう面では、うん、部活のメリットもあるし、うん、ただまあ結局自分次第だよね。でも自分のもう直感というか、ここで学びたいとか、それ次第かな。だから今何なんだろうね、クラブチームに入ったらクラブユースに出れるとか、うん、選手部活だったら選手権、うん、インターハイ、はい、で何なら部活でも今プレミアリーグとかもあるしね、うん、それこそクラブチームと対戦できる機会あるし。そうだね、昔はねなかったもんね、もう、うん、それこそ高間堂ぐらいしかなかったっけ。そうだね、それぐらいしかないか、ぐらいね。でも言うても勝ち方のどっちが強いとかも同じぐらいじゃない、うん、ユースも同じぐらい優勝してるだろうし、高窓とかで交代連も優勝してるから、どっちがどっちではないかな。ただなんかチームのスタイルっていうのはあるから、それは見極めてほしいかなって思うかな。そうだね、もう会うとこと、うん、目標と、うん、やっぱ行きたいって思うところじゃないと多分続かないよね、入っても。まあここでやりたいだよね、うん、ここ行きたかったけどここじゃな、ここなんだよなっていう気持ちだったら多分無理だろうな。うんうん、そっからもうマイナスのスタートだからね、うん、やっぱり行きたいと思ってここで出たい、うん、こっからプロになりたいって思わないと。そうだね、うん、ワールドカップこの試合に出たかったとかありますか。全然ないな。ある？ワールドカップのこの試合ないな。ないよね、うん、なんこれは何なんだろうね、日本代表としてなのか。まあ日本代表だよね、それはね、うん、日本代表としてだって。日本代表として、いやでも基本日本代表が勝ったら嬉しい、嬉しいし、うん、なんだろうね、なんか自分がそこに入ってるのを想像あんまできなかったな、うん、それほど多分日本代表って特別なんだろうと思う。なんか違う、そうだね、出たいというかめっちゃ応援してたな、頑張れって感じだよね。うん、なんなら解説もしてたもんね一回、中地、いや一緒にやったじゃん福岡の時。やったね、2010年かな、なんかしたね、南アフリカ、あ違う、南アフリカの初戦のどこ戦、あれカメルーン戦とかかな、どっかで見たね、どっかのスタジオ行って解説してタクシーチケットもらって帰ったんだよ。FBS だ、そうそうそう、タクシーチケットもらって帰った。うん、うん、すごい、部屋に26と6のユニフォーム飾ってますだって。27と6ね、27と6、うん、俺じゃないこれは、嬉しいな、うん、けどあれだよ、俺富山で6番つけたの、中地が最後に6番つけてたから6つけたんだよ。ああ言ってた。で17もそうでしょ、栃木で、うん、めちゃ好きじゃん俺のこと。嫌いじゃない、ちょっと考えさせて。嘘でしょ。4分考えさせて。長めのカップラーメンだから。あぶれ、言っちゃいけないこと言いそうで、やめて。この試合俺がいれば勝ってたってけない、いやーないかな、代表でしょ、うん、いやもう代表はもう、いや代表じゃないんじゃない、うん、これはだって質問してる人が本当
この試合俺がいれば勝ってたなって、うん、あ、勝ってた的な感じ かってことか、うん、あ、俺だったらこうするなっていうのはあるけど、でもまあみんななんかうまいからなんとも思わないな、うん、周囲のサッカー選手で負けず嫌いではないって人いましたか。あ、基本みんな負けず嫌いじゃない。負けず嫌いだけど、なんか若い子は今少ないんじゃない。冷めてるよね。うん、なんかそういうことに、うん、なんか熱を出さないというか、ま、なんか逆になんか熱くなったら恥ずかしいみたいな。ああ、そうそう、そんな感じ。何にでも、うん、何一生懸命やってんのみたいな。だね、そういう感じだよね、うん、そういうのちょっとやっぱやだな。ファイティング悲しいよね。うん、やっぱ何クソって思う人は長くやってるよね。うん、うん、そうだね。やっぱ負けず嫌いがちょっと氷入れてこよう。うん、入れてきて。負けず嫌いが伸びると思うよ。これノリ聞こえる？うん。コロナで余計ちびっ子たちのサッカー熱下がってそうだけど、最近またスクール始まったじゃん。うん、どう、子供たちは。いや、それがね、全然だよ。あ、そう。うん、変わりない。みんな上がってる、うん、下がってる。あ、変わりない感じ。逆にそれこそコロナ明けてスクールで再開しますって時は喜んでた。なんか、うん、みんな、あ、そう、え、もうやるんですかっていう言葉はもう ほぼっていうかなかったもんね。あ、そうなんだ。もうみんな、あ、やっとですかみたいな感じ。ポジティブな方だったんだね、うん、そう、やっとなんかこう動けます、うんうんうん、動く機会をできますみたいな、うんうん、まあ周りからね、正直叩かれてるかもしれないけどさ、もう初めて、うん、まあそれはね、それはそれでとして受け入れないといけないと思うけど、うん、なんかさ、まあ、ノリーのそのサッカースクールではさ、まあ、直接会って、目が合って、目と目が合って伝えることができるけど、うん、まあ、例えば北海道に住んでる子だったりしたら、そのノリーに直接指導を受けさせてもらうことはできないじゃん。うん、で、まあ、もちろん千葉だったり東京だったり大阪だったりの子はできないわけだけど、うん、なんかその子供たちになんか伝えたいとか、こういう、伝えたいことっていうのはまずある。まあ全国ってことだよね。全国、まあ、サッカーを目指してる子たちに、うん、まあ、このチャンネルをやるのにあって、まあ、サッカーに特化してるものはもちろんだけど、うん、こうやって鍋とか海苔とかに出てもらって、その、うん、地方の関わった応援してくれた人たちにもうなんか近況を伝える場所でもあってほしいのと、うん、あとまあリフティングの動画とか上げてるけど、子供たちにもまあサッカー選手になるためのアシストを少しでもできればいいかなと思って始めたんだけど、だからまあこの間鍋にもちょっとそういう一つ話もしてもらったんだけど、うん、まあノリに聞きたいのはそのうーん、例えばまあ、ノリの一番得意なプレー、うん、得意なプレーで、うーん、酔っ払ってきちゃった。嘘でしょ。得意なプレー、まあ一番なんて言うんだろうな、
得意なプレー、それを、違うな。プロになるためにどうすればいい？まあ、サッカー上手くなる。プロになりたい。そのためには、まず、メンタル的なところから。まあ、メンメンタタルとルいうか、的技な術でともいい。ころ。メンタルじゃなくてもいいや。技術でもいいや。なんか、プロになるにあたって、まあ、どういう感じにいける、どういうことをアドバイスしたい。ああ、でも常に言ってるのは、なんかこう、やりたいことをやるよりも、やんなきゃいけないことをやれる選手？自分がドリブルしたいからドリブルするんじゃなくて、今ドリブルしたら、状況は変わんない。でもパスしたら得点につながる。じゃあパスを選択しよう。それはもうサッカー以外のことだし、サッカー以外のことでもそうだし、今ゲームしたいからゲームするんじゃなくて、それこそ宿題をもしかしたらしないといけないわけ。やんなきゃいけないことは。で、それをしてから、まず自分がね、求めることを求めていく人。だからやっちゃダメなことはやっちゃダメだし、やっていいことはもうとことん追求しないといけないし、だからなんだろうね、そういう、それこそね、状況判断。リーチマイケル選手、ラグビーの日本代表の、その人がなんか言ってたの、ウォントよりニーズって欲しいより必要？言って、ウォント、だからやらな探きゃいす？けない、ちょっと黙ってもらっていい？ 英語させてよ。ウォントよりニーズってなんか、雑誌みたいな、それこそ、長谷部真子ちゃんの対談かな？キャプテン対談で、すげえいいこと言うなって、だから、やりたいことをやるより、やりたいことってやっぱ自分のエゴじゃん。けど、やんなきゃいけないことってチームのためでしょ。だから、そこを考えれてやれるかどうかじゃん。チームのために。そう、だからそれはもうオフ・ザ・ピーチもオン・ザ・ピーチもそうだし、だから俺はそういう人をなんかそう育てたいよね。で言ったらさ、俺らサイドバックなんてほぼ黒子じゃん。そうだね。まあ中地とかはね、なんかこう見せるいいクロスがあったりとかさ、いやいやい得や。点に絡むプレーがあったプレーが多いけどさ、俺とかなんか本当攻撃の途中で参加するとか。言ったら、まあ、守備で言ったらカバーリングだったり。ほんとなんかこう、目立たないとこっていうか、けど、なくてはならないっていう。だからなんかそういう人を育てて、なんかこう、普通のことを当たり前にして、で、なんか、当たり前のことを普通にこなす。でもそれをなんかこう自慢げにするわけでもなくっていう選手がなんかこういいかなって、いいかなっていうか、そういう選手を育てたいなっていう思う。それって結構ノリに自分に置き換えてる。もう置き換えてる。なんかフォワードの選手とかだったらさ、何が何でも打てとか言いそうじゃん。いやいや、まあ、でも今となってはフォワードの選手はもうほとんどゴール目指してほしいし、ディフェンスだったらもう本当にまあ難しいよね、今守備だけっていうのも簡単には言えないし、だからなんかもう得意なとこをとことん伸ばして自分ができることをやって、あとはチームのためを思ってどう動くかっていうのはチーム本当のたにめやっにてほね。しいと。チームのために走る、まあ、パスすそる、ドリブルする、おとりになったり。
なるほど、そういうのはちょっと教えていきたいなとは思う、うん、けど別になんかこうさ、うん、俺みたいな考えの人が全てなわけじゃないじゃん。まあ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 ね、フォワードだったらもっとエゴイストがいて、うん、どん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 、いやそんな関係ない、 うん、俺がもう世界一のストライカーになるっていう人はもうそれでもいいと思うし、うん、だからまあもうなんだろうね、自分がどうなりたいかっていうところをしっかり目指して、そっからまあうちのスクールでもよく言うんだけど、逆算して、だからプロになるためにはどうするべきか、でプロ、まあ大学高校、うん、で今があって、うんうん、じゃあ今何しないといけないかっていうところは常にスタッフの間でミーティングしてて、うん、すごいちゃんと考えてるね。まあでもまあユージがね、も宮原ユージがそういう逆算をしてしっかり、ね、うん、何のためただ単にスクールやって分析してっていうのは誰でもできるし、うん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 、で一応ユージも俺もサトシもクキのサトシもプロで経験して、うん、どんだけねこの北九州と福岡からプロを輩出できるかっていうところで勝負しようとしてるから、うんうん、それはだってもうねプロになったらだってもう中地とかもねそうだし、うん、俺もそうだし、そういう経験でしかね、言えないとこあるし、そこはもう自信持ってそこだけね、うん、もう教え方云々はもうこれから俺も成長しないといけないと思うし、うん、まあそこは思うとこかな。まあ教えるのはね、教え方とはあると思うけど、実際にプロの世界を16年、ノリは16年だよね、16年経験した人が教えるっていうのは全然違うと思う。しましてや、うん、まあまあノリは今離れて、あの J の世界から離れてるけど、ノリのサッカースクールのユージ君はなんならもうガンバのトップのコーチで、日本一を狙うようなチームのコーチだから、またそれがすごい。でも彼には彼の野望があるからね、やっぱり、うん、J の監督はやっぱり夢見てる、うん、別に時期はどうあれ、うん、まあ、その下でやっぱり、まあ、子供のことをすごい考えてるよね、うん、ユージ君はなんかイメージというか、うん、なんか、うん、俺行った時もさ、ユージ君いたじゃん、うん、うん、でもまあ教えるのはやっぱプロだからうまいけど、なんかすごい子供、まああの人の角度も教え方の角度もすごいなと思って、俺は真似したいなといろいろ思ったけど、うん、話にも、うん、面白いしさ、ベタ褒めしてたもんこの間。いやー本当にすごいと思う、あの人とか言っちゃったなんかちょっともう雲の上の人みたいになっちゃって、いやすごいと思う。まあ考えてるよねしっかり、うん、考えてる、うん、俺はなんか社長になってほしいけどね、どっかのチームの。まあ経営、うん、経営、うん、それこそアビスパ、まあ、アビスパの社長もちゃんといるけどあれだけどさ、めちゃくちゃ面白いと思うけどな、ユージ君が。まあ、監督としても、でもなんかそのトップにいる人だよね、あの人は。まあそうだね、うん、すごいと思う。やっぱ話し方も上手だし、多分ノリたちもそういういろんな話を聞いて、あのやる気にさせてもらってると思うし、うん、まあまあなんか、まあ、だからなんかこうあの人と働きたいっていう人と働きたい、うん、まあめちゃくちゃ多いと思うな。だってあの俺またユージ君がいるときに行きたいもん。まあもちろんいないときでもあれだけど、うん、またユージ君のあのそのスクールでユージいるバージョンのやつを見たいというか、
経験したいというか、うん、って思うもんな。子供たちもいい目してたよ。やっぱ S と、うん、まあ俺は B 級じゃん、うん、そこの差って多分相当ある。ああそう、うん、でも意外と飲み好きだしさ、あの人も、うん、よう飲むわ、うん、チャラチャラしてる感じだけど、なんかサッカー好きだし、うん、そうだよね、めちゃくちゃ好きだよね。それこそ なんだろう、指導、それこそ、うん、まあ目標があるから、ユージには、うん、まあブレンし、うん、言いたいこと言うしね、ずっと、うん、今で言う宮本監督、誰、宮本ガンバ、ああ常さん、常様ね、常様にもやっぱり思ったことを言うらしいね、うんうん、まあ自信あるからでしょう。まあ自信あるというか、多分本当になんでこれやるのっていう純粋な気持ちなんじゃない。うん、だからそこがすごいよね。まあイエスマンじゃないよね。まあイエスマンじゃない、うん、ほとんどの、まあチーム名は明かせないけど、そういうチームあるもん、うん、監督にこますって、そうこの人との一緒に、そうすればクビじゃないとか。だってもうコーチがさ、うん、本当は右から攻めた方がいいって思ってて、うん、思ってたのを監督がじゃあ左から攻めようと思ったら、いきなりじゃあ左からやろうみたいな感じじゃん、うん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 、簡単に言うとね。そうだね。けど多分彼は、うん、え、なんでなんですか、うんうん、っていう言える純粋に、うん、そのなんか否定とかじゃなくてね、うんうんうん、嫌いだから言うとかじゃなくて、どう考えてもっていう、うん、だからまあそういう人ってあんま少ないじゃん。だからまあ、ね、好き嫌いがはっきりしてるよ。嫌いな人は多分相当嫌いなんだと思う、うん、けど、まあね、言ってくれるに越したことないからさ、そういうのって、うん、だから上の人がさ、どんだけその意見を聞けるかどうか、組むかどうかじゃん、うん、ああもう下のやつがこう思ってる、ああ俺にはない発想だなって思う。もう俺こう思ってんだから、お前俺に従えよって言ったらもう終わりじゃん、うんうん、そういうとこで。すごいな、やっぱ尊敬。ああいうなんか現役の時に一緒にやった時は、まあ本当にサッカー上手い人っていう、うん、めっちゃ上手いしボール取られないし、すっげえ上手いこの人って思ってるけど、もうでもなんか典型的なテクニシャンかと思ったけど、すごいね、全然違う。あのだからまあ変わったんじゃない、現役の時から指導者になって、うん、で自分が現役の時に失敗して何を失敗かと思っ、うん、っていうのも選手に伝えたいだろうし、で逆に現役の時にしか、うん、現役の時にじゃない、その指導者の時にしか気づけないところ、うん、ね、すいませんメッセージ全然読んでなかった。確かにちょっとまたトイレが早いわ、ドーピング優勝に貢献したボランチの人だ、俺かな、レイソルのサポーターの方かな、一回だけボランチやりましたね。ただもうコオロギ君にずっとマークついてるだけだったけど、指導者としてどんな選手を育てたいと思ってますか。
これあれだな、中学の後輩だな。皆さん、今度 YouTube でジャルタトレーニングっていうのをやってみたいんで、ぜひちょっとフィジカルトレーニング、めちゃくちゃ言ってくるな、ジャルタトレーニングやるんでぜひ見てください。で今度動画あげます。千葉の後輩で日本に100人ぐらいしかいない資格、教える資格がある後輩がいるんですけど、そう、ジャルタ、あれジャルタだっけ、ジャルタじゃないんかな、ジャカルタ、ジャカルタジャカルタかな、ジャカルタかジャルタ、ジャルタだと思う多分。今度皆さんに見せますんで紹介しますね。あ、ジャルタ、え、あ、ジャルタね。アツシさんに聞かせたい精神論。アツシはもうどっか行った？アツシ寝た？寝るとかあんだろ。アツシ、あ、ジャルタって、まあそのジャルタトレーニングやってるを、ジャルタ公認なんに公認博士みたいな、なんかすごい、なんかこんな見て、いや、こんなんやるっていきなりパンみたいな変な、ああ可動域的なとか、そうそうそう、そういうトレーニングで、っていうのが今すごいいいらしくて、それを中学の後輩でやってるやつがいて、それちょっと中地やってくるんで、YouTube で流しますね。ジャルタです。それでフィジカルトレーニング、体の操作トレーニングの必要はどれくらいあると思いますか？ジャルタ次第だよね、それはもう。ジャカルタです。聞いてる？読んでる？アツシ、アツシは仕事してんだ。試合中にミスした時でどうやって立ち直ってましたか？僕はずっと気にしちゃいますって。気にしたことないの？嘘つけ。あ、試合後にはする。試合中は気にしないね。試合中全然大丈夫。試合中、なんかそれこそオンゴールとかはさ、気にする。オンゴールは気にしないから、それこそなんか自分がパスミスとかは気にしない。自分のなんかこう取られて失点とかは気にするかな。あ、やべえとは思う。取られて失点はね。俺も試合中パス確率 100% をずっと目指してたから。ああ、まあそこはこだわるね。絶対パスをミスらないっていう決めて試合に臨むから、一発目でパスミスった時は結構へこむか、引きずるかな。マジ？うん。もう完全試合しようとして1回の先頭打者にヒットを打たれるようなもんね。そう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 、それ結構ね、試合の入り分かってるんだそれで。え、何？分かってるよ。そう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 、って完全試合目指そうとした人にヒット打たれたんでしょ？それ俺が言ったじゃん。え、だからそれでそうそう言ったんだけど。何？圧倒。圧倒と。圧倒と。圧倒とね。気持ちの切り替えすぐできる人は羨ましいって。寝たら忘れちゃう。ああ。確かに。拾っていただきありがとうございます。あれだね、やっぱ仲間がいるから話せる仲間って大事だぞ。うん、
でも結構自分が気にしてることって他の人気にしてないよね。全然気にしてない。ね。え、そうなんすかみたいな。うん。え、なんか、いやごめん、俺のせいで負けたとか、言うやついたりとか、うん。いたけど、え、全然お前のせいじゃなくねって。うん。なんかそのまあ、ね、パスミスとかあるけど、取られたりとか、うん、あるけど、なんか別にそこまで、周りはそんなに気にしてないかなっていうのはあるかな。うん。だから本人も気にする必要がないと思うけどな、なんとなく。まあサッカーはだってもう、うん、サッカー以外でもそうだ、ミスはつきものだから。まあそうだね。なんかミスにつけ込んでくるやつっているけど、なんかそうなったら逆にこっちがめちゃくちゃ言っちゃいそうだもん、そいつがミスった時に。言わないけど、でもなんか気持ちの切り替え、まあちょっと会社というあれじゃ分かんないけど、栃木時代の富山の地っていろいろありましたね。14シーズンの試合後のチームとサポーターともみたり、うん、16シーズンの J2 入れ替え戦で悔しい涙流したり、その後富山へ、うん、14シーズン試合後、うん、チームとサポーター揉めたの、落ちた時。いや分かんない。あ、落ちた時じゃないか、落ちたのが15年か。16の入れ替え戦で負けたのが、ノリだって1年でしょ、J3 やったの。2年。あ、2年やったの。うん。あ、本間勲さんとかいたじゃん。うん。あ、ノリがいなくなって上がったの、栃木は。上がったのかな。上がていなくなったじゃなくて。あ、違う。上げれなくて。うん。その時は最後の最後で大分にまくられた。あー、チームはいい判断したね、乗り切ってちゃんと上がれたんだろう。うん、うん、本当だよ。お酒が言わしてるね。ねえ、何14シーズンの試合後、何で揉めたの。いやでもやっぱサポーターの方ってやっぱこういうのはやっぱ深く覚えてるんだよね、うん。選手も覚えてんじゃないの、忘れて、知らないそれ。いや、でも多分、うん、栃木サポーターと揉めるって結構なことでしょ、うん、いや、で、多分福岡の揉めると比べたら、うん、多分そこまで大きくなかった。多分、言い合い、うん、選手なのかな。あ、挨拶しに行って、うん、で整列してサポーターの方が言う、ええ、俺らがそれを聞く、うん、いやでも覚えてないな。ノリはあんまなんかサポーターとも喧嘩もしないし、なんかクリーンだよね。審判に暴言も吐かないし、なんか面白くないよね、見てる側からしたら。今何人？25人。さっき27人。27人。川辺選手31人ぐらいいったから負けと。やべえな。難しいね、やっぱりこう視聴者数を伸ばすってさ、うんうん、いやでもその俺マジ不安で、うん、この間川辺くんと1回目やったけど、うん、マジで一人も見に来なかったらどうしようとか、うん、マジ心配して、マジ心配というか
俺もすげえショックだろう、だ受けるだろうけど、鍋に対、うん、鍋もショック受けちゃうから、すげえ申し訳ないなと思って。でもあいつはもうかなり開き直ってて、誰も見てくれないんじゃないですかって言ってたから、もう僕のことなんだろう。え？ん？なんて？めっちゃ硬かったんでしょ？鍋めっちゃ硬かった。あんなんじゃない。あ、横浜 FC J1 昇格に一言。ブラッチ。一言。いやなんか一言じゃないんだ、いやなんかって始まったら一言じゃないんだけど、そうっすね、なんか自分の時にあげたかった、あげたのは一回だけあげれてたけど二回目来てあげれなくて、そのために来たっていうのはあったんですけどあげれなくて、まあ僕いなくなってようやく今年から J1、 去年上がって、なんかすごく報われましたね。なんかその今年 J1 で戦うための、去年 J1 にための1年、そのための踏み台だったんだと思えるというか、だからすごい僕にとっては嬉しかったし、嬉しかったというか、めちゃくちゃ嬉しいは嬉しいなんですけど、自分も救われたし、やっぱ在籍してしたチームが J1 で戦ってるっていうことは、やっぱ自分の中で誇りに思ってます。なので本当に感謝してますし、J1 の定着するチームとしてなってもらえればいいかなと思います。でめっちゃ真面目なこと言ってるわ、恥ずかしい。そこだと思うよ、昇格したからじゃなくて、なんかずっと J1 に行ってほしいね、やっぱりね。うん、なんかちゃんと告知してくれたら見に来るって。ちゃんと告知してくれたら見に来る。あの今日も遅かったからか、カタールって言ってるもん、こっちは。1チーム。遅いよ。遅いか。遅い。じゃあ告知します、今日。一つ告知して。え？決めた、心に決めた。何？視聴者数が100人行くまで、うん、手伝う。うっし。ありがとうございます。手伝うよ。ありがとうございます。手伝う。いらんかもしれんけど。いや、いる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 。おる。いるいる、おる、いるいる。いや、それこそ逆にアイアムサッカースクールとなんか共同でこのライブ配信とかできないのかな。うん、それだったら、おお、ありがてえってみんな言ってる。ほら、ノリをもうすごく受け入れてます、皆さん。ってことで、一つ、河内さんから、ちゃんと告知してくれたら見に来るっていうことなので、今一つ、一人、ちょっと毎週に、ノリがさ、土日しかさ、それこそ、出れないじゃん。うん。土曜か日曜。平日だってサッカースクールでさ、夜、例えば、まあ、遅い時間に始められないから。火曜日、ちなみに東福岡で仕事してますんで。あ、そうだね。はい。高校でね。なので、母校で。9時開始ぐらいだったら全然行きます。引退してる選手ならいいけどね。現役の選手ちょっと引っ張ってこれないかな。うん、そうだね、9時、やっぱ8時とか、うん、8時スタートがいいかな。いや、それこそね、うん、まあでもあれか、うちのユージはガンバに所属してるから難しいよ、出てもらうってなると、うん、それこそ誰だろうね、誰が需要あるんだろうね。一人アポ取りました。お、
それは今言っちゃダメだよ。ダメなの？ダメだよ。なので、あ、でも告知だからか。告知したい。告知です。じゃあちょっと毎日日曜の夜とかを習慣化しようかなって思ってる今、うん、あのサザエさんはみたいな感じ。日曜夜6時、え、サザエさん何時か分かんないよ。日曜8時は中地チャンネルの生配信しようかなとか。生言い過ぎだよ。生ってる。いや、あ、見るって。おお、のりさん、おお、現役、いいねいいね、来てる。元サッカー選手集めて人狼やろうぜって。多分もうめちゃくちゃになるよね。みんな分からないもんね、人狼ね。俺も分かってないし。18時30分、サライさんだって。ああ、そういうことね。よく分かるな。いや、サザエさんの話したでしょ。1830年ってなんかの年号かと思った。だから来週の日曜の8時からやりたいな。まだ J 始まってないよね。 J は分かんないな。やばい、オフラインになってる今。やばいやばいやばい。なんでオフラインになってんだ。何オフラインって。 YouTube が、あ、全然なってないわ。あ、動いてるよって。俺だけでした、オフライン。オフサイド、オフサイドでした、僕だけ。どう、楽しくなってきてんね。自分ね。めちゃくちゃな人狼みたい。やっぱみんな人狼好きだな。一瞬オフサイド行った。来週、藤枝 YFC っていう J3 の J3 得点王に呼ぼうかなと思ってます。J3 得点王。まあ、みんな想像してもらったらいい。うん、歴代。多分日本で、まあ、J3 で一番点取ってる男、その彼呼ぼうと思ってるんで、ぜひ山形選手お願いします。けどあいつ俺の文句しか言わないんだよ。そう、その彼もノリのつながりで紹介してもらってたから。あ、 J1 は4月24、6月27、あ、だからもう来週大丈夫だね。まだ再開してないから、うん、来週の日中はちょっと彼を呼んで、でノリ君にも参加してもらって、まあその彼はノリ君のつながりで言ったっけ、うん、紹介してもらって、まあここで喋っちゃうとその時のネタがなくなっちゃうので、皆さん想像にお任せします。またちょっと近くなったら告知します、確定したら。でノリ、一つ言いたいんだけど、うん、今日さ、うん、昼ちゃんぽん食ったっしょ。そうだよ、食ったじゃん。うん、俺それ電話の時聞いたじゃん、ちゃんぽん食ってくるって。うん、俺その聞く1時間前にちゃんぽん食ってるからね。このちゃんぽんやろ。一緒のもの食ってんじゃねえよ、ったく。笑ったんだけど、ちゃんぽん食った後に電話したらちゃんぽん食ってくるっつったからね。言ってんね、昼ね、昼過ぎね、3時頃ね。じゃあちょっと長い間皆さん見てくださってありがとうございます。ありがとうございました。いずれ久喜野さんを呼んで13シーズンの横浜栃木戦を検証してほしいです。サトシもう言ったら出てくれるかな。全然出るよ。あ、ほんと。なんかまあノリ、まあ、これを最後になんか、じゃあ質問があれば
いて言ってくださいっていうか言ってくださいって言っちゃった。質問が結構質問してくれたもんね、うん、皆さん、うん、ね、ありがとうございます。すごい、あの僕がメモ結構質問考えてきたのにそのメモ帳なくしちゃって挙句の果てにもうみんなたくさん質問してくれたから助かりました。最後じゃあ質問を受け付けます。それに答えてのりくんとはお別れしようと思います。なので質問があればなんか動あんのかな。ないでしょ。もうないか。もう結構高垣玲子把握しましたって玲子ちゃん玲子ちゃんかわいい、かわいくて回答してくれてありがとうございましたって。ちゃんぽん CEO 意味わかんなくて笑うってちゃんぽん食ってチャンピオン目指そう。めちゃくちゃ面白いじゃんみんな。 J リーグ始まったら対談減っちゃう。いやもう毎週日曜日はもう対談ですよ。さあそれこそ夏だからさみんな泣いたじゃん試合。うん、じゃあ J リーグ見ながら対談ですよね。あ、動画流しながら、うん、試合見ながら解説だからもう解説だよもう。それ著作権あんじゃないの。著作権いや、じゃあ映さない映さない。あ、映さなくて。サッカーの試合はだから俺らがこうやって見てる感じ。見てて、わ、来た来た来たっつって言わないでしょ絶対。あー点入ったねとか感じでしょあー点入ったねみたいないやそれこそじゃあ J3 得点王にはやっぱ注目して そいつの試合見てるだけの動画とかねできるかな。まあちょっと、はい、J リーグ始まったら対談する曜日とかを考えながらやってきます。日曜日対談いいね。なんかあれだね、うん、なんかこう癒しとなればいいね。そう、うん、癒し、土日の、うん、土日の最後にこの動画を見て、うんうんうん、明日から仕事を頑張ろうっていう、なんかこう、うん、ふざけながらも、うん、時折真面目な人入れて、うんうんうん、で、そうだね、みんなと、こっちもみんなと関われる週に1回の機会だからすごく嬉しいし、うん、お互い楽しみでいられるかな。視聴者もテレビ見ればいい。ゴルゴルゴルゴール。各自見て解説する。みんなのビタミン剤だって。次回も期待してます。深い話や楽しい話で楽しかった。ありがとうございます。直井さんでいいのかな。すごくいっぱい質問とかしてくれて、うん、ノリのことが大好きっていう、大好きというか、はい、未だに気にかけてくれてることを、友達として嬉しく思いますし、この配信をしてすごく良かったなと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。みんなのビタミンズ、みんなのドーピングな、みんなバファリン飲みまくってこいよ。みんな引っかかるからな。のりさん、栃木からもずっと応援してます。いや素晴らしいね。僕も栃木は絶対忘れません。応援してます。かよさん忘れてたよ、うん、いや匿名はちょっと難しい、ね、顔見たら分かるっつったからね。顔見たら分かる二人ともチキありがとう。これから注目の選手いますか J2J3 で。 J2J3 うわー難しいなー。俺もう俺2016で終わってノリ2017で終わってさ、うん、もうちょっとだいぶ変わってるもんね。もう3年経って、中条4年経つんだよ。4年経つ。それこそノリさ、富山とさ、うん、栃木か J2、うん、じゃん、うん、だからなんかその J3 ね、富山は富山 J3 か、うん、注目の選手いますか。ノリの時いた選手とかまだいるでしょ。いやでも
それこそ栃木の時に中身ケイヤって、ケイヤ分かる？うん、分かる。あいつはやっぱすごいと思ったね。今松本か、うん、どっかじゃない？そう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 、そうだよね。うん、あの子はまあ正確にナーリだけど、うん、うん、面白いやつで。へえ、うん、西谷、いやでも西谷くんか、あか、和樹とかは、うん、今徳島行ってブレイクしたけど、あ、徳島行っちゃったんだ。そう、あの子めっちゃ良かったよね。みんな双子の子いいやつだ、基本いいやつ。それこそまあ西谷、和樹の同級生の小発達とかも、うん、あのボランチの沖縄出身の、うんうん、あれもう純粋で、あいつだってオフシーズン一回一緒に飲んだよ。チンが連れてきた寺田。あ、違う、あれあそこで飲んで、あ、そうだね、一緒に飲んだね。うん、うん、面白かったな。 あいつもいい選手なんだ。いや、いい選手かどうか、いや、頑張るよ、本当に。みんな真面目だし。栃木さ、いい選手いっぱいいるよね。うん。コージは？富山も。コージ。コージはちょっとよくわかんない。コージ何してんの？ブレてる。え？だってなんか。アンバサダーだっけ？ああ。なんだっけ、栃木の。わかんないわかんない。なんかインスタのツアー2週連続バーベキューしてた。アンバサダーしてんね、ちゃんと。知ってるかどうか分かんないけど、それで。そっか、栃木いるんだ、じゃあ。まあ、同い年だからね。いやー、今日30人行かなかったか。今日行かなかったね。ってことで、ノリはもう、あの、30人行かないとやめれまてんみたいな、なってきたから。いや、来週の J3 得点王がやっぱあっさり超えてくるんじゃない？まあそれなりに人は連れてきてくれるだろうね、うん、現役の選手だし、藤枝、マイ FC、J3 で一番点取ってる男っていうヒントだけ。けどあれだよね、うん、飲んでたら面白いけどさ、うん、飲まなかったらもうただもうネクラな、もう気持ち悪いやつ、気持ち悪いやつ、いやもう飲まなかったらね。俺飲まないところ知らない。あの休み前しか会ったことないから、あ、平日一緒に飯食いに行こうっていうことはないから、一緒のチームでもないし、だから普段知らない。まあ電話で喋るときはあの陽気な感じだけどね。ちょっと調子乗ってるでしょ。うん、まあ、うん、いいけど、まあ、100に行くまでやるぞって放送、デブ100キロが100キロだから100人っつってるよ。このデブくんは本当は60キロだからね。あ、知り合いなの？知り合いじゃない？知り合いじゃない。え、知り合いじゃないけど、アツシのエディアツシのことを見てる人エディって言うんだけど。はあ、うん、今70キロだよって入ってる。あ、70キロ増えとんかい。中地さん、本当にありがとうございます。めちゃくちゃいいけど、いや本当にありがとうございます。いや本当にノリを出してっていうか、ノリに出てもらって本当に良かったなと思う、この言葉が聞けるのが。一人でもね、思ってくれたらね。いや、ほんと。でも、まあ、とりあえず、この、今回のあれをの、放送を残しますけど、まあ、誰かがいつでも見に来れるようにするっていうのと、まあ、数日残して、後で、場面場面で切り取って、いいとこ取りだけしようか。いいとこあった？あったよ。ノリがいいとこあったの？ノリが酒つくに行ってるとこが一番いいとこだったよ。
いらないじゃん、俺。いらないじゃん。うちらは中ディ、中ディかなって。エディみたいな、中ディ。ありがとうございます。川内さんは俺のユニフォーム着てるからね。いまだに、三沢で。そうだね、27と6番ね、うん、27と6番、27と6番は違う人じゃなかった？川内さんは27番来てる。じゃあ、皆さん、2時間ぐらいやったのかな。ありがとう。2時間、うん、3時間じゃない。3時間もやってるか。8時過ぎぐらいから始めて。すいません、あの、なかなかあの、うちらの会話に、いや、でも本当たくさん質問してくれたから助かったというか、こんだけ長くいっぱいやることできました。ありがとうございます。ありがとうございます。まあ、とりあえずのりくんには今回30人いかなかったっていう責任を取ってもらい、責任なの？責任だよ。もう、うん、100キロ行くまで出続けるっていう。いや、100人いねえでしょ、okay. 100人いねえでしょ。 OK。 はい、でもあの、ちょっと来週の日曜日また同じ時間から1人多分大丈夫だと思います。ヒントは藤枝も IFC、J3 で一番点取ってる男に出演してもらって、今日辰徳との紹介で知り合った、まあ、辰徳との共通の男ですね。その彼を来週も呼んで、辰徳さんにも来週も来てもらおうと思います。はい、それではまた来週皆さんに会えるのも楽しみにしております。本当に本当にありがとうございました。ありがとうございました。ぜひ来週もまた皆さん見てくれればと思います。楽しかったです。楽しかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。みんなまた来週も見てね。よろしくお願いします。じゃあ、配信、はい。50人。次50人、ね。50人目指す。そう。高い目標を持っていこう。うん。ではまた。はい。じゃあ、配信消します。ありがとうございました。